い、皆さんこんにちは。材木屋の親父とせがれ、親父の八田金也です。はい、せがれの八田宗志です。本日もよろしくお願いします。さあ、本日はですね、おすすめ、10万円で買えるお得な報いた企画ということでお届けしていきたいと思います。まあ、最近になってですね、昔からそうなんですけれども、10万円でなんかかっこいい報いた買えないのというお問い合わせが多いんですね。まあ、それをですね、一つの企画として、今回やってみようと思います。はい、まず一つ目ご紹介するのがこちら、2枚あるんですけど、樹脂はくるみの天板です。で、親父さん、まず最初に確認しておきたいんですけれども、通常ね、お店で販売するときって、はい、報いたって、天板とそれから足って別売りじゃないですか。そう、うん、で、でもまあ今回の企画は、はい、まあ、足もセットっていう、はい、そういうことで間違いないですかね。はい、そうですね。あ、分かりました。ありがとうございます。はい、では早速このくるみの板ね、細かいところ見ていきたいと思います。これはちなみに国産のくるみですので、日本のウォールナット。お、日本のウォールナット、はいはい、同じくるみですから、はい、そういうことです。はい、まずはそちら親父さんの隣にあるやつからいきましょうか。はい、これと、まあ、2枚あるけども、こっちは無塗装ね。無塗装、うん、それでこちらはオイル塗装がしてあります。はい、ただ見るとちょっとこちらの方が色味が濃くて、こちらの方が白い、まあ、板になってる、うん、ということと、あと両方ともですけど、一枚板ではなくて、うん、幅はぎなんですね。うん、で、一見して3、4枚でできてるかなと思いますが、中にこう板目を入れて、であとは正目をやるっていうことで、結構ここは細かいんです。うんうん、でもパッと見た感じは一枚の板にも、うん、見えると、そういう板ですね。で、こちらも、まあ、同様です。はい、じゃあサイズ見ていきましょうか。うん、はい、これ長さは160センチあります、うん、幅は90センチぐらいですね。約90センチ、こちらの場合は、うん、90センチの160センチです、うん、だから、4人掛けで座ると結構余裕がある。そうですね、うん、はい、じゃあ、おいでさん、これは通常1枚板で同じサイズのくるみを買おうと思ったら、うん、大体おいくらぐらいなものなんですか。そう、これは幅着ですけど、1枚の板だったら大体40万から50万40万から50万、うん、おぐらい。はい、それでは2つ目の紹介です。2つ目はこちら、タモですね。はい、これも、まあ、国産のタモです。で、同じように幅はぎで、うん、中心に板目があって、うん、左右は正目をはぎ合わせたという同じタイプです。これは135センチ、おお、奥行きが85センチ、うんうんうん、これの場合はもう本当に4人掛けですね。まあ、4人掛けでぴったりのサイズ感ですね、うん、そう。これよく見るとあれですね、玉木がちょろっと、そう、玉木がね、ここにあるでしょ、こういうのが玉木ですよね。すごい珍しいですね、うん、そしてこれも正目から見た玉木の、あ、そうなんですか、うんうん、後ですね。お、はい、じゃあ次裏を見てみましょうか。はい、あ、これは特殊で、うんうん、反り止めまで入れた、反り止め、なるほど。昔から有用材で多岐にわたって用途があるということで、非常に人気のある、しかも乾燥途中もそうですけど、狂いが少ないので、お、うん、非常に使いやすい、そんな樹種です。まあ、一番、まあ、馴染みが深いのはバットかな、野球バットですね。そうですね、にはずっと使われてきたということです。はい、じゃあ上さん、これ1枚板でタモを買おうと思うと、はい、このサイズだと大体おいくらぐらいなんですかね。このサイズだと30万前後、先ほどのものよりも若干サイズが小さいので30万ぐらいかなというところです。
一番いい人だったら、ね、うん、はい、